ベースのフレーズとループ音とリズムで分けるっていうことができるんですよ。はい、どうもこんにちは。ベースライン研究所のタペです。今回はですね、ボスのリズムループステーション RC10R のですね、こちらのこのアウトプットの、ね、魅力について特徴をね、お話をしていきたいと思います。こちらどういう機能かっていうと、ルーパーっていうもののね、機材になってくるんですけども、ルーパーっていうのは、音をね、その場でこうフレーズとかをね、録音して、で、その録音したものをこう繰り返すことができる。その場でずっとね、こう繰り返してって、で、そこの上にさらに音を重ねていくことができたりとか、その繰り返している音の上で普通に演奏したりとかっていうようなのができるのがルーパーっていう機能なんですね。で、これただのルーパーじゃなくて、そのルーパーと、リズムの機能っていうのがついてて、リズムマシンとしての機能がついてるんですね。なので、そのドラムのリズムね、いろんなね、リズムが入ってるわけですよ。ロックとかね、ブルースとか、ジャズとか R&B とか、そういうのが入ってるわけなんですけども、そういうね、多彩なリズムの上でいろんなパフォーマンスができるっていうので、ね、かなりこう幅広いパフォーマンスのできる機材になってるんですけども、ここから、なのでベースをね、ここから入れて、ギターとかね、ベースとか、ここね、2インっていう風になってるので、ステレオでね、キーボードとか入れることももちろんできますし、A と B あるので、この A と B っていうのはこう両方ね、LR って分かれるので、それでね、ベースとギターっていう感じで分けてもいいかもしれない。モノラルで使う場合は普通にベースで A の方にこうさせばいいんですけども、そこから出るときの問題ですね。出るときっていうのも、これは2つのアウトになってるんですよ。で、普通に使う場合っていうのは別にベースアンプとかにこう直接ね、モノラルでこうつないでもいいんですけども、その場合っていうのは、ベースアンプからベースの音も出るし、そのループしている、取ったベースの音も出るし、そしてリズムも一緒に出てくるわけですね。はい。全部もうまるっと一緒にポンってベースアンプから出てくるっていうような感じになります。アウトがね、2つあるので、ステレオでね、こう流すこともできますね。これステレオで。LR ね。そうするとこうドラムのね、リズムが臨場感が出たりするわけなんですけども、ベースはね、基本的にはモノラルなので、基本的にはモノラルの端子でアンプに挿すと思うんですけども、で、その時に問題が生じてくるわけですよね。ベースのアンプの方でベースは音作りをしている場合とかね。で、そういう場合はですね、そのアンプの音作りとかアンプの特性をものすごいね、リズムにも影響を受けちゃうんですよね。っていう、リズム、ドラムのパターンなので、バスドラとかスネアとか、ハイハットとかね、クラッシュとか、高い音からね、低い音までいっぱいあるわけなんですけども、かなりこのアンプのね、特性で影響を受けてしまうわけですね。なので音がこもってしまったりとか、低音が強すぎちゃったりとか、そういうようなね、ことが起きちゃうわけですよ。で、そうならないように、フィルター機能っていうのもね、ついてるのが、これがすごいところなんですよね。そのアンプごとの特性を打ち消してくれる。アンプ、説明書をね、ネットでダウンロードできるので、これ印刷したやつなんですけども、で例えばね、ローランドの、JC っていうアンプがあるんですけども、その、結構ね、スタジオとかによく置いてあるようなギターアンプなんですけど、その特性を打ち消すようなフィルターがリズムだけにかかってくれるとか、だからリズムが そのアンプで鳴らすと割と自然に聞こえる。その元々の音に聞こえてくるようなフィルターがかかったりとか、あとはね、ボスとかローランド製品のフィルターが結構強く出てるんですけども、例えば12インチスピーカーを搭載したコンボタイプのギターアンプに接続するのに適した特性ですとか、いろいろね、こう、フィルター機能があったりするんですよね。で、逆に、このまんま LR でね、こう直接出したときに、ミキサーとかにつないだときに、リズムは綺麗にそのまんま鳴らして、ギターの音、もともとのその音に、アンプシミュレーターみたいな感じの音を通して出してくれる機能もあったりするんですよ。だからそういうフィルター機能っていうのがついてるので、そのリズムと一緒に出ちゃう問題はちょっとね、多少解決できるんですけども、それはね、結構、ギター寄りというか、ベースのことはあんま書いてないんですよね。もちろんベースにもかなり、あれするとは思うんですけども、もう一つね、いい機能があって、このね、A と B ね、LR で使うんじゃなくて、ベースのフレーズとループ音とリズムで分けるっていうことができるんですよ。だからこっちのベースの音は、ベースアンプから出して、で、こっちのリズムの音は、ミキサーとかから出すとかね。そういう風に分けることができる。だから家とかで撮るときに2チャンネルでこう、録音の環境を準備しておいて、一方ではリズムだけを録音する。で、一方では、ベース音だけを録音する。ベースとね、そのループ音。こっちはセットなんですけども、普通にこう演奏している音と、あとはそのループしている音っていうのはセットで出てきます。
っていう風に分けることができるので、リズムはリズム、ベースはベースで音作りができるわけですね。はい、これがすごくこういうタイプの、まあ、弱点だなって思ってたところをちゃんと解消してきたっていう点ですよね。どうしてもやっぱりそのリズムもセットでアンプから出さなきゃいけなかったので、それがやっぱなくなったっていうのはすごい大きいですよね。まあモノラルにはなっちゃうんですけど、まあ、リズムをねちゃんと別でアウトすることができるので、かなりね自由度の高い録音にはなってきますよね。だから私もその前回別の動画で上げているまあイズンツイラブリー撮ってみたんですけど、あれはまあ、この先からどうなってたかっていうと、一つはベースの音はベースの、まあ、アンプの、ね、ヘッドがあるので、そのヘッドにつないでヘッドからライン録音をして、そしてもう一つのリズムの方は直接オーディオインターフェースに刺さって、まあ、ロジックっていう Mac の DAW のソフトでこう2チャンネル同時録音して、でそれを動画とこう組み合わせて、ね、一緒に撮ってた動画と組み合わせて、まあ、動画として配信したわけなんですけども、そうすることによってリズムはリズム、ベースはベースで同時に撮れるので、すごくねやっぱりそのパフォーマンスとしてはすごくやりやすかったですね。どうしてもそのリズムにもね音作りの影響が出ちゃうっていうのが今までのネックだったのが解消されたっていうのが、まあ、これね買ってから気づいた機能なんですけど、そういうこともできるっていうのがね、かなり魅力的な一台になっております。こちらね結構ねいろんなね多機能なんで、まあ、どういうパフォーマンスをするのかによっていろいろね細かい設定だったりとか、あとはその使い方っていうのがいろいろちょこちょこ出てくると思うので、練習とかにねこれよく使うんですけど、まあね、いろんな機能見つけたらまたお話をしていきたいと思いますね。まあこのね機材を使ってもうすでにね持っている方がいればですね、こちらの機材を使ってなんかねこういう使い方してるよなんてね情報のシェアしてくれる方いたら、ぜひぜひコメント欄にお願いします。今回の動画気に入っていただけましたならば、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回別の動画でお会いしましょう。